ポジティブな嫉妬。嫉妬深いという言葉はネガティブな言葉と囚われがちだが、僕にとってはそうじゃない。嫉妬とは恋愛をうまくいかせるためのエネルギー。嫉妬するほど気になるということは、それだけ相手を好きになっているということ。僕は嫉妬してるよと素直に伝える。それだけ僕にとってお前が大きいと。嫉妬しちゃってさと笑い話にすることもある。そう言葉に出せればガスもたまらない。言葉に出してプラスに持っていければいい。それだけの力を言葉は持っている。言葉とは発してこそ意味を持つもの。残念ながら、もしお前が完全に笑えないほど嫉妬しているなら、それはもうやめた方がいい。ネガティブな嫉妬は相手に何かを求めすぎ、過剰にお前の形を相手にはめようとしているだけ。こうでなければならない。それはただのお前のエゴ。そしてそのエゴでできたイメージから一瞬でも相手が外れると異常な不満を感じる。洋服を試着し、鏡に映る自分の姿を見て、これ私じゃない、イメージが違うと怒っているようなもの。どうしても諦めきれないお前がいるのなら、それをプラスに変換するための行動をしろ。人を好きになって嫉妬することがダメなんじゃない。お前が美しく嫉妬してないだけ。美しく嫉妬しろ。